今回は猫は利き手があるって知ってたというちょっと面白い雑学をご紹介します。実は猫にも右利き左利きがあるんです。おもちゃを取るときやご飯をかき出すときに使う前足を観察するとどちらをよく使うかわかるんですよ。さらに面白いのがオスは左利き、メスは右利きが多いという研究結果もあるんですが、人間と同じように利き手に個性が出ているってなんだか不思議ですよね。ぜひあなたの猫でも試してみてください。